はい、ガレージライフの高橋直樹です。新車を購入して1000キロ走ったら慣らしが終わってきた頃なんで、そこで1回オイル交換ってした方がいいんですかということを結構聞かれるんですけれども、今日はですね、新車で少し走った車でエンジンオイルを交換する必要があるのかというお話をしたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。新車を購入したらですね、やっぱり大事に乗りたいですよね。ここでやっぱり大事に乗りたいというユーザーさんの関心があるのは、だいたい新車で1000キロぐらい走ったらエンジンオイルって交換した方がいいんですかねっていう話ですね。で、新車を購入して少し経った段階でのオイル交換の必要性っていうのは前々から結構ね、議論があることなんですよ。はい、でそこで、じゃあどうなのかというお話なんですけれども、まず結論から言いますと、交換しないよりは交換した方がいいということなんですね。まあそれを言ってしまうとおしまいになってしまうんで、じゃあどういうことかというと、まず新車を買うとですね、1ヶ月点検と6ヶ月点検というものがあって、これ無料点検になっているものが多いですよね。貨物系は1ヶ月点検だけ無料とかね、まあそういうのがあるんですけれども、これ無料なのでほとんどの方がね、まず案内をいただいてやるかと思いますけれども、でその時ですよ、あのオイル交換どうかなっていうことなんですよね。エンジンオイルっていうのはエンジンに新しいエンジンオイルを入れて走り始めた時からですね、もうオイルに含まれている添加剤っていうのが特にね、どんどん劣化していくんですよ。ということもあって、やらないよりはやった方がいいという理由はそこなんですね。まあ、ただね、これはお金のかかることですから、あまり頻繁にはちょっとできないというのが現実的なんですけれども、じゃあまずどんな判断で言ったらいいのかという基準ですね。これ人それぞれ本当にあるんですけど、これから大事に乗っていこうと思うんだけれども、どれくらいで管理していけばいいのかなっていう方の目安になればいいかなと思っております。まあ1ヶ月点検出すにしても出さないにしてもですよ、1ヶ月でまだ1000キロも走っていないという方ですね、数百キロとかあまり乗らないような方であれば、あくまで迷った時の話ですけども、どうしようかなっていう方はですね、これは別に見送ってもいいかなと思います。例えば1ヶ月で1000キロですから、6ヶ月でだいたい6000キロになるじゃないですか。ということで、6ヶ月点検ちょっと少しね早めて5000キロぐらいでやった方がやっぱいいと思いますので、6ヶ月点検の時に交換でいいかなとも思います。新車を購入して少し走ってからオイル交換した方がいいよっていうことがですね、長い間言われ続けてきたんですけれども、それはよく聞くのが新品のエンジンなんですけども、それがいろんなメカが入ってるわけですね。やっぱりメカ同士のその部品同士のすり合わせといえば分かりやすいですかね。まあそういうものがですね、だんだんこう馴染んできて、余計な例えば鉄粉とか汚れとかがよく出るので、そこで交換した方がいいんじゃないかということがですね、よくささやかれてきたんですけれども、最近のエンジン、そしてエンジンオイルっていうのはすごく高性能になってきてるので、そこまで気にすることはないんですね。本当気になる方はですね、やってもいいかなとは思うんですけど、でそうじゃない方はね、やっぱオイルも今 0W8 とか、まあ、そういったグレードのものってまだまだ価格が結構ね高いので、まあ、普通の 0W20 とか、まあ、いろいろタイヤとかでもどのご時世値上がりしてきてますので、まあ、安くはないですよね。そういうことも考えるとですね、まあ、無理して新車1ヶ月で1000キロ前後でですね、買えなくてもいいのかなとは思いますけれども、ということでまとめますとね、新車1ヶ月点検の段階で、1000キロ未満であれば次の新車6ヶ月点検でオイル交換を行うということでいいと思います。エンジンも純正オイルも一昔前からしたらかなり性能が良くなっているので、そこまで神経質にならなくてもいいということ。新車1ヶ月点検の段階で1000キロぐらいで、やるかやらないかの判断は自分の気持ちとオイルの代金を支払ってでも大事に乗ろうっていう、そこの気持ち次第のところもありますというお話です。はい、ということで、新車1000キロぐらい走った車でエンジンオイル交換をする必要性はあるのかというお話でした。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録をしていただきまして、一緒にガレージライフを楽しみましょう。それでは。